やってみようかそれ。ちょっともらってくる。これ今カメラが。
いんだ、怖いよ。お母さんだって怖いもん、こんなとこ。あ、落ちる落ちる、怖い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 。ギリギリだ。怖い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 。おお、着いた。おお。着いた。着いた。まあ。でもさすがにちょっと人多いからめっちゃいっぱいわかも。カモさんいっぱいだね。いいか。あ、いい。私は切ってるから。ほら、ついてくついてく。俺ついてくついてく。うん。いっぱい来た。いっぱい来た。ぱい来たいっぱい来た。あ、いっぱい来たいっぱい来た。いいよいいよ、あげてみ。手からあげなきゃないこれ。うん？手から。いやー、手は無理かもしれない。痛いよ。ちょっと手に乗せてやっていいか。いや、お父さんやってたったら。痛いかな。痛さによって教えて。痛い？痛くない全然。マジ？あれってそれ痛くないの本当？やってみ。あ、だってゴリルやんけ、これ。はいか。はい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 。あ、はい。ごめん無理。すごい。よくないよ。まだ限界中。ちょっと乗ってる姿が可愛いですね。こんなことでいいよ。さすがにもう来ねえな。サインだったな。かわいい。